リバー、どうしたの？いや、パパに見つかったら大変。一緒に行こう、シェリー。え？外に出るんだよ。君の病気はもう治ってる。無理だよ。外に出ることを考えただけで胸が苦しくなってくるの。シェリー、行きなさい、シェリー。え？パパ？シェリー、今まですまなかった。私はどうかしていた。病気のお前をほったらかしにして、レイシルともいつも喧嘩をしていた。おそらくお前を縛りつけているものはこの私だ。パパ、お前は心のどこかで、自分がこの家から出ていけば、私とレイシルがお前という唯一のつながりを失って一緒にいられなくなる、そう思っていたんだろう。だからお前は、お前の体は無意識にこの家から出ることを拒んでいたんだ。パパ、私もう大丈夫だ。パパもママもな。パパ、シェリー、パパを許しておくれ。うらやましいんか？え？ううん、素直とちゃうの？オリバー。え？私、勇気を出して外に出てみる。私を外に連れてって、シェリー。シェリー、やったよ、オリバー。私、外にいる、外にいるよ。なんや、ええ気分やな。オリバー、ありがとう。Thank you.
なんだこれは。私どうしたのかな。君はジャボーに心を奪われていたんだ。私が心を戻ったのか。マル、本当にお前なんだな。マル。パパ。すまなかった。マル。確かにマルは勇気を奪われていた。でも本当に勇気を失っていたのは私自身だったんだな。オリバー、君はそれを教えてくれた。ありがとう。はい、ソロンさん。私もジャボーと戦うよ。再び一つながりの笛がこの世界に響き渡る日が来ることを信じてな。一つながりの笛？かつて世界が平和やった頃の。そら古い話やで。二の国の全ての王によって少しずつ削り出された平和を象徴する笛だ。その笛の音こそ世界が一つであることを意味している。その笛が吹かれなくなってもうどれくらいになるのだろう。三人の王の仲がごっつ悪なってからは聞かんな。やろうよ。もう一度あの笛の音を鳴らそう。私たちの手で。ああ、そうだな、マル。私もやってみるよ。オリバーたちと共に。ありがとうございます、ソロンさん。Thank you.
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 We'll be right back.